続いては原田から斉藤へのタレコミで長浜の歌真似が上手というもの。ちなみにこちらがその歌。ごめんごめん、一人だけ遅れたみたい。これを斉藤が真似ると、ごめんごめん、一人だけ遅れたみたい。あの場所に誰もいなくて、どこに、どこへ行ったらいいのかなんてわからなかった。どうしよう。笑ってればみんな大爆笑。大爆笑。あ、いい反論、反論しなくていいの。これ、ふーちゃんだけじゃなくてみんなやるんですよ。で、レッスンに、レッスン着に着替えてる時とかも、うん、あれ、どっかから曲が聞こえてきたって思ったら、誰かが歌ってるんです。めちゃくちゃいじられてるじゃん。あ、じゃあ俺も練習してできるよ、確かに全員できないとね、やっぱね。